日本人だけでも310万人余りが命を落とした戦争。2015年8月、終戦から70年が経ちました。長い戦争の歴史を振り返ると、その歴史認識には様々なものがあります。今回は、謝罪と和解の宣教を進めてきた日韓親善宣教協力会会長、小山礼二氏を取材しました。1957年の5月から6月頃だと思いますけど、ディボーションの時にですね、マタイの福音書の5章の23、24節読んだったんです。その時に何か下げ物、下げとして道を行く時に、誰かが自分に対して恨んでいることを思い出したら、その下げ物をそこに置いて行って、まず和解をしなさいという見方があるんですね。で、それを読んだ時に、日本人はアジアの人々から、特に、韓国、中国の人々から恨みを買っている。で、この人々への和解、謝罪ということをしなければ、いくら礼拝しても神様を受け入れていただくことができないということから、謝罪運動というのを始めたんですね。これは御言葉によって示されていることですから、私は何て言われようともこれをしていかなきゃならない。侵略戦争ではなかったという見方がある一方で、日本が中国、韓国をはじめ、アジア諸国の人々や領土を蹂躙し、強制的に自らの勢力圏に置こうとしたことは事実です。この点について小山氏は、謝罪と和解が必要であると話します。一つは、謝罪から始まりますね。で、先生何もやってないのに、なんで謝罪する必要なんですかって、イエス様は何もやってないのに我々のために十字架にかかって我々の身代わりに死にかかったじゃないですか。それが福音なんですよ。ですから自分が手を下さなくてもやはり連帯責任ですよね。日本人の連帯責任として謝罪をする。和解と謝罪の働きを始めた小山氏は、1958年からこれまで57年間多くのアジア諸国を訪問し、和解のメッセージを伝え続けてきました。1970年には韓国で、チェアム教会焼け打ち事件で焼け打ちにされた教会を再建し、償いの印を築きました。チェアム教会焼け打ち事件は、1919年4月15日に日本が支配していた朝鮮半島から南西22キロにあるという小さな村で起こりました。日本の警察と憲兵がチェアム教会の礼拝堂に21名の男性を閉じ込め、焼き払い、虐殺したのです。この教会は呪われている教会だというような考え方が一般に広まってですね、で、一人の人を除いて全部信仰を離れちゃった。で、そのことに私は非常に責任を感じてですね、謝罪のために日本人の手で教会堂を再建することによって、教会を本当にこの地に盛んにさせなきゃいけないということを感じてですね、教会堂を再建しようと村を訪れますが、日本人の金で教会を再建するわけにはいかないなどの猛反対が起こりました。謝罪をしてもそれを受け入れられない人々もいる。しかしそれでも謝罪を続け、主が和解を与えてくださることを小山氏は体験してきたといいます。おばあさんが1年間の間にね、変わったんですよ。ですからね、あの時に立てないでよかった。一人一人の心がね、本当に開かれて、ですから箴言のね、16章の7節とかね、人が神の御心にかなったことをするときに、主は適するものとも和解せられるっていうこともね、本当にその通りだって体験しましたね。2015年、今年も小山氏は韓国プロテスタント教会が協力して開催する韓国教会平和統一祈祷会でメッセージをしました。それで多くの韓国の方々、20〜30万人集まったようですけども、テレビを通して聞いていた人に言うと数千万人の人が聞いたんじゃないかと思いますけど、その和解と謝罪と和解のメッセージをつかんできた、本当に、嬉しく思っています。敵意は十字架によって葬り去られましたとエペソ2章16節にはあります。
日本人に対する恨みなり、日本人から受けた傷を持っている人がいる限り、やっぱり続けていかなきゃいけないと思うんですよね。ですから、これを続けていかないと、日本の教会というのは、神様が祝福されないと思うんです。日本の教会、祝福される神だと思います。アジア諸国、特に日本、中国、韓国の真の和解は、日本の教会成長の鍵であり、また世界選挙達成のための大きな力です。